ちょっととあるカードゲームをやっていただきたいんですけど。カードですか。はい。何のカードゲーム？マジック・ザ・ギャザリング。あ、そっちの方ですか。一番実績を残した方にハワイ旅行。ハワイ旅行。はい。第12回マジック奮闘伝、お願いします。お願いします。お願いします。ということで、はい、明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。新年一発目と無事、2016年、はい、どうしました久美さん。何ですか。新年から言うことじゃないな。あんまり別に俺嫌じゃないんですよ。嫌じゃないけど、石川君で最初の番組始まるときマジック奮闘伝みたいな、そういう言い方するよね。そうですね。いつもなんか聞きながら、うん、あ、始まったって言う感覚になるんだよ。いや、別に嫌とかじゃない。はいはいはい。あと始まる前ちょっとにやけてますよね、いつも。にやける。わかる。にやけるよね。なんなのあれ。なんすかね、やっぱこのマジックでなんかやれるぞっていうのがちょっと出ちゃうんすかね、ちょっと。性的な興奮を覚えてる。そうですね、もうそれ。性的ではないな。ある意味性的かもしれないです。性的やばいです。女の子とあれやるだけで気持ちよくなるってことでしょ。いやいやいや、僕合コンとかだったら全然マジック取りますからね、もう全然。そっちの欲の方が強いですから。はい。なんでちょっと引いちゃうんすか。引くでしょ。性癖の。俺も行ってからマジックやるよ。出会いを増やさないと。増やして。で、マジックをやる女性を増やしてほしい。そうだ。ああ、そうっすね。そうだよ。確かに女性プレイヤーを。とマジックしたい。そうっす。いや、います、います、います。毎回してる、毎回してる。毎回してる。アイドルなのに。毎回してる。そうっすもん。若干やっぱ白田さん若干腐ってますからね。若干腐ってるんで。腐ってるって何ですか。今日何やるの。今日はですね、トーナメントやります。あ、みんなで、はい、みんなで、で、新年、はい、新年一発目ということで、そのトーナメント、僕もちょっと参加するんで、あ、そうなんすか、はい、ちょっとね、また、まあ、いろいろ言われたり、まあ、言ったりすると思いますが、なんか下がったよね、石川さんの。まあ、そうっすね、そもそも、もともとだって石川さんのプレーなんて見れるもんではなかった予定だったじゃないですか。そうですね、そしたらまあ、こんなもんすよ。まあそんなもんってことで、そんなもんす、こんなもんでもなんかマジックなんかワーワー言ったりできるみたいなことですよ。マジックって扉広いな。で、まあ初戦はあのワンマッチだけです。で、決勝は普段通り3戦やるみたいな感じで、はい、決着をつけるので、はい、どう決めますか。まあじゃん、グッパーとかなんかじゃんけんないし。で、初戦はじゃあ白田さんと僕ということで、はい、お願いします。お願いします。第1回戦、石川先生対白畑さん。いや、そんな言い方じゃないですよ。そんな言い方ではないですよ。そんな言い方ですか。え、出てます。石川さん、あれ、2人いるのかと思った。栗山です。うわ、栗ですよ。栗さんだ。いやいや、わーはおかしいでしょ。わーは、なんでわーなんですか。わー、いや、そんな言い方ですか。いや、そうっすよ。なんかもういきなりもうやる前から心折られそうなんですけど大丈夫ですか。まあでもね、まあまあ、しゃべっとるときこういうか。それはもう一個パターン化されてますよね、石川さん。そうなんです。一回ちょっとパターン化しないとやっていけないような人なんで。ちょっとで今回ね、あの優勝すると、はい、こちらの、ゼンディガードオリジンのバッグをプレゼントする。よっしゃよっしゃ、欲しい。はい、しい。まあ、とりあえず一本勝負なんで今回、はい、そうですね、予選は本当に土地事故なんかあった日にはもうそれはしょうがない、はい、しょうがないですね、はい、うん、はい、石川さんはでも今回自信あるデッキで来たらしいんで、自信あるデッキで来たんで、まあ、だからちょっとでもまあ一本勝負なんでなんとかなる可能性は全然あると思いますんで、はい、そうですね、じゃあお願いします。お願いします、はい、お願いします。キープします。キープ、はい、やばいね、キープされたよ。キープします。はい。お、でも自信あるキープだったね今、白田さん、はい、頑張ってよ。頑張ります。じゃあいきますか。はい、お願いします。お願いします。じゃあ先行、戦闘前メインフェーズに土地出して総員の速走を出します。速攻で1点ターンエンド。あー、腹立つやり方。なんか何だろうこれ。お願いします。ターンエンドです、はい、だからこういうの結構思い出します。トーナメントやった去年、はい、ターンエンドです。はい、いよいよターンもらいます。アンタップ
アップ決めなしです。ドローします。はい、攻撃します。はい、でタイノです。はい、ドローします。うん、はい、ネマナチ、はい、はい、魂先パワーが3以下のクリーチャーを出せる。はい、OK です。はい、本当に入ります。はい、はい、では2点。18、いいぞいいぞ。タイノです。はい、ではたもらいます。ドローします。はい、で土地を置きまして、サンマナカサブタ族の強戦士出します。はい、そこです。攻撃、公明プレイヤーにダメージや、戦闘ダメージ与えると、これに11カウンターを置く。タイノです。はい、戦闘に入ります。はい、はい、2点16。はい、いいぞ。はい、ラストリアの癒し手を、はい、いいぞ。はい、1点。はい、15と17。はい、タイノです。はい、ではアンタップ、チマナソイの速走出します。チマナ乱撃残2点。はい、で果敢が誘発して今2、3です。5点。ターンエンドです。はい、もらいます。どうします。はい、厄介だな赤のこれは。一応置きます。順当に入ります。はい、2点。13。はい、2マナで。はい、うん、はい、1点12。でかいでかい、このドレインは逆転。3だと逆転。はい、12と13ですね。はい、ターンエンドです。はい、3マナでカラデシムヒチャンドラ出します。では攻撃します。3点。はい、はい、タイノです。3マナで、はい、はい、OK です。はい、1点ですね。はい、11。5点ですね。うん、はい、11。はい、順に入ります。はい、2点。9。はい、タイノです。はい、ではアンタップ、ではまずタップしてプレイヤーに1点飛ばします。はい、はい、打ちます。極上の演技、はい、4点。はい、で赤の呪文を唱えためてチャンドラアンタップです。はい、はい、そうなんだ。で戦闘ありまーす。で今これ果敢誘発してるんで2、3です。2、3。はい、攻撃、もう攻撃が入ったらブロックしても一緒ってことですよね。まあブロックしてもこれにまあダメージ与えて合計3点当たることになるので、はい、これは本当に言いましょうかそれ言われてすごい不安になっちゃうんで今まで何度かあったの、はい、あでも多分そういうことですよね。はい、このターンチャンドラが3点以上のダメージしか書いてない。はい、ダメージ与えたならって書いてありますね。でブロックします。3をブロックですね。はい、はい、じゃあ OK です。4点。はい、じゃあ裏返りますよ。6。はい、ではチャンドラの効果使いますね。はい、プレイヤーに2点。はい、はい、4点。残り4点。残り4点。石川さんが残り9。はい、ターンエンド。はい、次頑張り、どうにかしないと、まあ、とりあえずでもなんか何かしよう。まあそうですね、はい、何かやった方がいいと思います。はい、いればいいと思いますね。今まで通路、ああ、いいですね。はい、はい、こちらもブロックできないね。はい、でもとりあえずあのプレイヤーに、まあプレイヤーに、はい、7。はい、タイムです。はい、ターンもらいます。アンタップ、ターンもらいますね。1位必要な、ドロー。そんな気合いがなくてあ、じゃあまあプラ、プラ1でプレイヤーに、はい、まず2。はい、残り2。残り2で満月の呼び声を総員の速走にエンチャントします。はい、2体で攻撃で、ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあ石川先生の勝利、ありがとうございます。強いわそれで。いやこれは強い。ありがとうチャンドラ、これは強い。なんかえ、なんかどうしたんですか。なんか武器になってます。武器になってるね。いや武器になってるね。いやいやいや武器になってますよ、ね、だってなんかね、え、なんかね、いやもうなんつうんですか、やっぱ向きになるというか、やっぱまあ師匠先輩方にここで対戦していろいろ負けたりして、ちょっと楽屋でのちょっと風当たりが強くなってきたんで、ちょっとちゃんと結果出したいなと思って、はい、
そうか、強いですね、赤。そうっすね、こうやって見ると。これはどっちかも頑張ってください。そうですね、とりあえず、はい、まあ俺らがやって、ね、勝てるかもしれないから、勝ってほしいです。頑張ろう、うん、まあ、そうそうそう、頑張ります、頑張ります。じゃあとりあえず、はい、お豆さんと俺が行きますか、はい、次、はい、お願いします、はい。